誕生日に贈る言葉。5月10日生まれの広い心を持つあなたに、キキ物語。5月10日生まれのあなた、お誕生日おめでとう。この日に生まれたあなたは実際的でしっかりと自立しており、善良で野心的かつ広い心の持ち主です。いつも忙しくしていることを好むあなたにはバイタリティがあり、決断力に優れています。しかし失望したり意気消沈すると可能性が消えてしまうので、明確な目標や価値ある大義を持っていることが大切です。太陽が牡牛座の主星乙女座にいる影響で、明晰で機知に富んだ人です。知的でもあります。また批判力もあり、細かい技術や研究を行う能力もあります。これらが組み合わさって、天性のビジネスセンス、すなわち財政的状況を分析する能力として発揮されます。自分自身で全てを自由に決定することを望むことが多く、他の人から指示を受けるのは苦手です。壮大な計画を持ち、熱意で人を動かす力があり、あなたには新しいワクワクするような事業を組織的に動かせる能力が備わっています。しかしわがままや頑固になりすぎないように注意しましょう。幸い素晴らしいユーモアのセンスが、自分のことだけで頭がいっぱいになったり脅迫観念に駆られるのを防いでくれます。太陽が双子座に入る11歳の頃に経験したことで、新しい興味の対象が生まれます。それからの30年間は学習と人間関係がさらに重要になります。太陽が蟹座に入る41歳の時が次の転換期です。この時期には感受性が増し、家族や安心できる家庭存在がより大切になります。5月10日の誕生花はデルフィニウム。花言葉は陽気。ラムサからの今日のメッセージ。人々の心の中にある神々とは、本当は彼らが恐れたり最高のものとして敬っている人格であった。だが崇拝すべき真の神、未知なる神とは生命力なのだ。決して尽きることのないあなたの生命なのだ。それではあなたにとって大切な今日のこの一日、健やかに過ごせますように。